か小学生時代の俺、確か爆裂パンチは爆風に覚えしてた気がするわ。イエーイ、勝ったぜ。あの海渡ってきたの、それは大変だったでしょう。この空を飛ぶ技を覚えてれば楽なんだけど、それは丹波のジムバッジ。じゃあこの秘伝マシンを持ってくといいわ。イエーイ、ゲットだぜ。空を飛ぶや。空を飛ぶをさせると今まで行った場所に一瞬できるようになるわ。ふふふ、うちの旦那ったらあなたに負けたから。ふっくんね。いいのよ、最近お腹たるんできたから。格闘家の人ってお腹たるむイメージない。怖すぎ。なんだそれは。チュパン。その薬であかりちゃんを治せるのですか？あの気を悪くしないでくださいね。あかりちゃん、私以外の人から物を受け取らないから。あかりちゃん、具合はどう？ブルビルー、パルパルル。ああ、よかった。本当によかったです。ありがとうございます。あなたのおかげです。では私、ジムに戻ります。もう、いいシーンやのに、なんやねん。自然公園に。バルチカチカ。ベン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 。よし。よしみちは健康っていうのは検査発症タイミングか。どうだったっけ？ 40CP が下の方だったかな。違う、落ちないわ。ポーキも、イエス、カウンター。悪って特殊なん？今、衝撃の事実やってんじゃん。マジか、悪特殊やったんや。へぇ。お前どこ？噛みつくがカウンターできへんぞって思った。どっかに、お前か。やってたよ、それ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 、僕はここでヤドンが進化する瞬間を待ってるんだ。かつ強かったのは王者の紳士を持ってヤドンはどうしてんだか、シェンダーによく噛みつかれる。そうだ、君にも王者の紳士分けてあげよう。ありがとう。ヤドンを真似して北側に進化する瞬間を待つよ。そうっすか。はい、オッケー。間抜けポケモン。から名前はマヌケ。これはもう伝統芸能にし。
ったわ、ワンパイ。イエーイ。これ多分トレーナー、絶対トレーナーよ。ほらな、誰、僕のポケモンしかいない世界を邪魔しないでよ。せーや。怪獣マニアマサキ、まあ、ガラガラか、ジメ、やっぱさほら、骨コンボ地面よ、これやっぱ、うん、カラカラにした方が良さそうな感じ。カラカラにしよう、ゲームコーナーでカラカラ。おっとおっと、これはやばいのでは。ピンチ、地面技が効かないのは空を飛ぶを使えるポケモン、しかし今はいない。いやね、普通に食らう、しかも結構痛い。あれもう一体いんねんぞ、控えに、やばやば、骨コンボでメタられる。ほらカウンター、ケケチすっくな、3人で分けてるからか。もう一体いるし、どうしよう。いやもうこれはもうゴーストで呪いをかけて、ゴーストじゃないわ、ゴーストで呪いをかけて、ただ相手の方が早いと終わる。多分骨コンボが効果抜群やで、毒入ってるから。ストロングゼロ、待ってちょっと、耐えてくれ耐えてくれ、 OK 耐えた、 OK 耐えればなんとか。いやーこれは大丈夫か、ブイブイ。砂かけまくって相手の命中下げまくって呪いで殺すしかねえ。オッケオッケ、あいつバカだ、あいつバカだ、あいつバカだ、助かった。あいつバカだわ。オッケオッケ、いいよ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 、もう呪われて死ね。オッケー、カースユー、カースユー、カースフォーユー、カースフォーユー、カーストゥーユー。どっちの方があれ文法的にやる。うわ、チケ。あぶねえ、全滅させられるところやった。意外に強い。カースフォーユー、え、笹子さんですよね。おめでとうございます。今回は特別にということで GS ボールというものが送られてきました。どうぞ受け取ってください。何ですかそれは。僕初めて知ったんですけど、それ。またご利用ください。何それ、どうした、突然の出来事。何や GS ボール。え、大切なものや。何 GS ボール。不思議な雰囲気のボール。え、何このイベント、初めて見た。だからをください。
あ、エイバム。月じゃきついな、これ。マーサーボル使うか。あ、ダメだ。あ、ダメだ。あ、入った。イーパム、尻尾を使って木の枝に刺したら次に飛びついて、体の反動で。イーパム。出たヘラクロス。メコンボ。バチ。チャンス。っていうかメスやんけ、あいつ。オスがいいな。来た、押す。間違えて鳴き声使っちゃった。メポン。メポン。メポン。こんな当たらへん。チャンス。イエス。と思ったんですけど、カブトってポケモンおるわ。ここまでのご視聴、どうもありがとうございました。今回の動画はいかがだったでしょうか？面白かったですかね？もし面白かったようであれば、チャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。それでは。